サタリナぴょんぴょんチャンネルです。は初めてのピナピアノステップに参加しました。曲はギロック作曲スクエアダンス、ギロック作曲さあバルツを踊ろうです。リズムや曲の雰囲気が伝わるように練習しました。楽しくワクワクする演奏を届けられるよう頑張ります。